マジか、ちょっと待って。ヒマラヤほどの消しゴム一つ、楽しいことをたくさんしたい。ミサイルほどのペンを片手に、面白いことをたくさんしたい。こんにちは、キャミーになりたいシガさんです。本日はね、成田さんの方行ってみようと思います。はい、いろいろ考えたんですけどね、やっぱりね、観光系になっちゃうかな。サイクリングはサイクリングロードとかあちこち行きたいんですけどね、まだ緊急事態宣言が解除されていないので、成田さん方面に今日はね行ってね、皆さんにね、成田さんとかが周辺がどんなところかね見せたいと思いますのでね、ぜひ最後までご覧ください。行ってきまーす。はい、皆さん、グッモーニング。今ですね、毎度私の動画でおなじみ、けが川のそばを走っているわけでございますよ。毎度おなじみで申し訳ないんだけどね。いやー、今日はね、朝早く起きれたんですよ。なぜかっていうと、ダジャレになるんだけど、脳に脳って言い聞かせた昨日の夜から、脳にってずっと言い続けたら、今日は起きられました。インサイシーでございます。住宅街を抜ける仕草、毎度のことながら住宅街を抜けていきます。そうすると慣れなのかな、この距離速く感じるような、次へのが速く感じます。ここ道細いね、車気をつけないとですね。ちょっと待って。よし。マジかこれ。よし。ちょっと待って、これは無理だ。今回は諦めたくない。ごめん、無理だった。また足をついてしまった。ショックだ。ここの道ね、前も挑戦して前もできなかった。あれ、観覧車って何なの、あれ遊園地があるんですか、そこに。誰か知ってる人いる？やばい、人いるし喋れないしってことで、なんか頑張ってスピード意識してさ、走ったらこんなになっちゃった。喋れないよ。いつの間にかね、成田の方来ちゃってますけど、インサイシーがね、結構長い間走ってたんですよ。気のせいかな、桜咲いてる気がするんだけど、この辺は咲いてないけど、あ、ここからだと低くて見えないよ、桜じゃないのかな、なんだろう、ちょっと咲いてるのかな。だ、お腹が空いたよ。自転車こぎ始めて1時間50分でございます。お腹が空いてきました。仲良しと歩いた方がいいかな。見てこの街並み、見たことある？これ見て、ほら、もうね、もうついてる、これもう来て、見て、可愛くないですか、この辺。時計が干支になってるのかな。久々来た、テンション上がるわこれ。
なのにさ、美味しいものばっか見えるわ。ずるいよね、こういうとこね。普通にうな重食べたいんだけど、贅沢かな、こんな時に。お箸屋さんだってお箸って可愛いよね。あ、着きました。着いたよ。見えてる？これ、成田山新勝寺だよ。こんな感じ。今さ、駐車場止めたんだけど、あの駐車場の人が自転車預かってくれた。めっちゃいい人だよね。もう止めていいよ、置いといていいよって言ってくれて、お金は払いましたけどね。引いてみていい？おみくじ今年さ、行ってないからね、お正月。いつも浅草寺行って今日引くのが恒例なんだよ。だから今日引きたいんだよ。今日が良かったな。納得いかないから収めちゃおう私は今日がいいんだよ。今日を1年間持って返しに来るの、いつも。ほんとひどいよね。360度で撮るとね、中も覗けますから。公園なんだ。ちょっと行ってみる？人いないから行くよ。あ、梅の花の香りがする。梅の花ってね、めちゃめちゃいい香りなんですよ。本当にいい香り。そう、この私普通にお腹空いて、ちょっともうやばい。焼き芋食べたい。成田山内の公園なんだもん、ここ。こんなとこで焼き芋なんて食べられないよ。なんかさ、10キロ痩せたからさ、階段登るの今めちゃめちゃ楽なんですよ。ここが成田山新勝寺の大塔って読むのかな、大塔って書いてありました。あ、上ばっか見ちゃダメ、ちゃんと下見ましょう。はい、下見ましょう。皆さん、滝がありました。あー、きれいありました、滝。あー、すごい、きれい。コケもね、コケっていいですよね。大人になったらコケってすごくよく見える。これ行っちゃうよ。よいしょ。わーお。
も何かあるから行こう。来ました、お狐さんですね。行きましょう、お狐さん。まあ、こんな感じでじゃあ帰っていきます。はい、すいません、ありがとうございました。ありがとうございました。で今から行くのはね、桜の山公園なんですけど、ちょっとね成田さんで遊びすぎちゃったな、観光しすぎちゃったでもめちゃめちゃ楽しかったなんか誰かといると自分のペースで見たり回ったりできないけど、私結構建物ゆっくり回りたい派だから。梅が咲いてるさっきみたいな桜じゃなくて梅だったんだ、ちょっと帰ってたら今梅が咲いてるんだねおいおい、マジ今回は足つかずに行けるかな。まだ何回待てり進歩してない、進歩してる、進歩してない、ちょっと走ってる。ヘボ行くぞ、よし頑張りましょう。レッツゴー、5分いい、5分いい、威力が、あ、てかさ、やべ、サイコン刺すの忘れてた、あら失敗しました、サイコンつけるの忘れてた。あー、よくあるんだよ。まあしょうがないね、なくしてしまったもんはしょうがない。こっちに、え、何この道あ、ジェットコースターですね、わかりますよ。余裕こいてたら急に何やつる楽しみだね。来ましたね、はい、せっかく来たんだけど、見てあれ、自転車オートバイ盗難注意って書いてあるってことは、ここが駐輪場なんだよ。ちょっとあっちとか行きたかったけど、ちょっと無理だよねこれね。うわー、こういうところで積むんですよね、レードバイクって、まあしょうがない、ちょっとね、ちょっと行けるとこまで見てみようかな。はい、皆さんお疲れ様でしたGoPro だけどね、ここが桜山公園って言って、桜咲いてないんだけどこんな感じですね。一周ちょっとぐるっとします。こんな感じの場所ですね、こういう感じね、早いかこぐらい、こんな感じなんですよ。はい、でね、ここなんですけど、ちょっと自転車は多分持ち込んじゃいけないっていうか、特に書いてはないんですけど、走れる道じゃございません、下が砂利なので。でとりあえず駐輪場があったんですけど、駐輪場の方がちょっとね、離れてる場所だったので、置いてここに来るってことができなかったので、一応手持ちでここにまあ持ってきちゃってはいるんですけど、まあ、この中はね走ることはできないと思います。はい、
あと次桜系のねサイクリング動画撮ろうと思ってた、思ってまあ下見みたいな感じで来たんですけど、ちょっとねここだと自転車置けないからちょっと保留かなっていう感じですね。はい、ということで、今日はね、成田山っていうか、もうほんと観光動画みたいになっちゃいましたけど、まあ、私的にはめちゃめちゃ楽しい旅でしたね。はい。また来たいな、ここね。うん、綺麗なとこだったと思います。はい。ということで、皆様、ここまでご視聴していただきまして、ありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。私はね、このままお家に安全に帰るだけでございますので、やっぱね、早起きしてライドするとね、時間に余裕があってね、すごく楽しいです。はい。ということで、ここまでご視聴していただきまして、ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。誰かに金を貸してた気がする。そんなことはもうどうでもいいのだ。思い出はずっとタイヤ根の上、アイスクリームみたいに溶けてた。ヒマラヤほどの消しゴム一つ、楽しいことをたくさん